あれ動画でそれねかなり処理能力いるんじゃなかったかなと思ったから。大して変わんないですからかえって私よりも慣れてる噛まれたの海域の特有のことってのは私は分かんない下がちの音が出してくる様子があるんじゃないかな。それを利用して上がっていって横切った方が縦に駿河湾を走るよりもその辺はお任せします。はい